全部同じ色じゃなくて、根元の部分だったり中間だったり毛先だったり色がちょっと違うと思うんですけど、でそこに合わせて色を塗っていくっていうのがポイント。すごい塗りやすかったし、赤みが消えやすいっていうのがありました。春のおすすめカラーはピンク味とか温かみのあるカラーがおすすめにはなってます。顔周りの部分にちょっとピンク、ラベンダー巻いた時とかに中から出てきてくれるのがインパクトにもなるし、デザインとしてもすごい可愛いなって思ってます。